本音で言うと、うん、結婚してもらいたいです。結婚してもらいたい。オスオラホモ新宿2丁目最強のバラク、ハセムです。はい、今日はですね、ついにストーカーの方とですね、ちょっと対談動画撮ることになりました。今日はよろしくお願いします。よろしくお願いします。いや、本当に僕への愛がすごいっすね。このうちわといい、カップコーンといい、しかもこのツムハッピーバースデーって書いてあります。僕の誕生日を把握してくれてるんですね。でしかもシャンパン用意してきてくれたんですよね。よくゲイバーとかで見る通称萌えシャンっていうのかな。これ僕本当予想外で、普通にいいシャンパンを一緒に乾杯したいっていうことで、まあ、ただ減量中なんで、まあ、どういうぐらい飲めるか分かんないですけど、まあ、ちょっと後で皆さん自分関係者と飲もうかなと思うんですけども、今日は対談ということで、はい、今日はよろしくお願いします。はい、じゃまず自己紹介していただきたいなと思うんですけど。どうしよう。明かせるものはないですね。どこら辺からいつも来てくださってるんですか。去年も江ノ島とか、江ノ島行きますって駆けつけてくれましたけど、神奈川県のどっかですか。割と近いかもしれない。なるほど、はい、まあ、神奈川県住みということで、まあ、それぐらいしておきましょう。もうすごい愛が伝わってきますね。ありがとうございます。これも手作りですもんね、これも。そうです、全部手作りですね。結構時間かかったりしたんですか。別に作りました。徹夜で。はい。マジか。じゃあまず、いつ僕のことを知ったんですか。2020年の3月ぐらいですかね。じゃあ自粛入る前。そうですね。じゃあまだわりかし最近なんですね。ですね。何の動画ですか。なんかおすすめとか出てきたんですか。なんか筋トレをし始めて当初 で筋トレの仕方が分からなくて、で筋トレの動画をこういろいろ見てて、そしたらおすすめの動画で羽賀さんのチャンネルが出てきて、確かにこの前のコメント、動画のコメント見ると筋トレしてるっていうのがそういうみんな分かってくれたみたいで、数字の出方だとかそのメリハリだとかっていうので、普通にスタイルもいいですもんね。ということで、一番の疑問なんですけど、なんで僕の追っかけをしているのかなっていう質問をさせていただいてもよろしいですか。はい、生でちょっとどうしても見たいんで、動画だけじゃなくて生の姿を一目でも見たくて。やっぱりちょっと緊張してる感じがありますね、格好の割に。羽賀さんと喋れるなんてなかなかないから。多分僕がジャニーズの動画いつも見て、まあ、動画だけじゃ満足できないから、実際になんか会いに行くみたいな感覚ですよね、きっと、うん、だから本当に好きが強すぎて動画だけじゃ嫌だから、僕がどこどこ行くって言ったらそこに行くみたいな感じですよね。動画回してなかったんですけど、2丁目も来てくれました。はい、ね、僕が普通にプライベートで飲んでる時も動画回してない時も来てくれたんですよ。しかもどこの店にいるかもわからないのに来てくれたんですよ。いつもパッチワークさんって聞いてたんで、絶対そこに行けば間違いないと思って。そうですね、いました。で、そこのお店移ったとこに飲んでて、でちょうどあなたが来てくれて、見つけられてよかったです。すぐ寄ってましたよね。今まで楽しいって言ってましたよね。言ってましたよ。なんで芸じゃないのにお店で働いてるんですかって。あ、すぐ日本酒の日本酒一杯飲んで、あ、2丁目って楽しいって言ってましたよね。覚えてない。覚えてないか。記憶飛んじゃってるんですか。山田さんと飲めたから多分舞い上がってよく分かんないんだけど、だって僕とりあえず何飲みますって聞いて、あ、じゃあとりあえずキーパー飲みましょうって言って、なんかストックみたいなやつあいっつって渡しました。プラス日本酒、それ読みますよね。体格も体格大きくないから、なんか好きな人の時に変えて回っちゃったんだろうな、きっと。あとこれも疑問で、僕のどこが好きなんですか。これは答えられるんじゃないかな。いや、答えがいっぱいあるんですけど、うん、全部言ってください。恥ずかしいですね。いや、その格好してんですか、ね、いや、本人目の前に。あ、まあ、まあそうだな。いや、まあ外見ももちろんそうなんですけど、外見の細かいこととか言っちゃうと、頭のフォルムとか大好きです。どこから見た時のその長さが、顔の奥行き、あ、そうです、そうです、顔の奥行きがかっこよすぎるんです。奥行きがかっこいい、かっこよすぎるんです。そんなこと言われたことないな。嘘、体の
顔のフォルムで顔の奥行きがかっこいいな。奥行き最高ですよね。嬉しいような悲しいような、そんな人が引くほど長くはないと思うけど、こんなさまあだけど、まあ顔の奥行きがかっこいいですね。おでこが、あ、おでこ長いですね。これは否めない。あ、長さじゃなくて違うの、ここの盛り上がりが、なんかやだな盛り上がり、あ、このおでこの、はい、あ、横から見た時のこの盛り上がり、そうなんですよ。わーないですね、恥ずかしい恥ずかしいか、それそれ以外ないですか、顔の奥行きとおでこの出っ張り以外に好きなとこないですかもちろん、このハムのこちら、あ、筋肉ね、あとはもう眼差しですね。眼差し、目です、目玉、何とも言えない眼差しが、目が綺麗、はい、もう目が合った時にもうどういう眼差しは初めて言われたな。やっぱり好きな人は見るところは違いますね。じゃあ最後の質問なんですけど、今後追っかけを続けてどうなりたいか、どうしたいの、はい、これ言うんですか、言っちゃってください。ガチのやつ言っちゃっていいんですか。あ、なんか想像できるな、でも本当に言っちゃっていい、なんとなく想像できる、言っちゃっていいんですか、これいいっすよ、大きな声で言ってください。大きな声で、本音いいですか、本音、大きな声でどうぞ、大きな声で、デートとかしてもらいたいし、恋人にしてもらいたいし、本音で言うと、結婚してもらいたいです。結婚してもらいたい。結婚してもらいたいなって。なるほど。僕はやっぱり、男が好きで、知ってれば自分が若い子が好きで、それがやっぱ大前提であるから、デートとか結婚っていうのはちょっと厳しいけど、でもこれだけ振り切ってるから、いないんですよ。僕がこんなファンとか言うのはおこがましいんだけど、ファンっていう部類の人もやっぱりいるわけですよ。だけど、ここまで突っ切って強烈なキャラの人はいない。本当に江ノ島とか来た時びっくりしました。衝撃でした。これをかけて3時間江ノ島ずっと歩いてたっていうことで。探し回りました。そう、探し回って、今回2丁目で飲み、2丁目行くって言ったら本当に来るし、後にも先にももしかしたらあなたってかもしれないし。だけど僕は大前提としてゲイだから、結婚とかデートってのは厳しいけど、ここまで突っ切ってるから YouTube ちょっと今後出てもらいたいなっていうのはあります。この格好でこの格好でだって僕と話すよりもこの格好で渋谷とか歩く方が楽なんですよ。全然大丈夫です、これはすごいよ、だからちょっとデートは厳しいけど、ちょっと YouTube もしかしたら今後お誘いしてさせていただくかもわかんないですね。シャンパンもね、ちょっと買ってきてくださったんで、ちょっと後でいただくかもわかんないです。じゃあ、今日の対談動画はこんなもんかな。今日はご出演いただき、ありがとうございました。ありがとうございます、こちらこそ。はい、じゃあちょっと最後、じゃあ定番なんですけど、絶対にカットしないんで、僕への気持ちをバカでかい声で言ってください。じゃあジム行くじゃないですか。はい、ジム行くじゃないです。ちょっとカットしないんで、僕への気持ちをバカでかい一言でまとめてください。一言で。一言。ちょっと待って。やっぱ結婚してください。